皆さんどうもこんにちは、ミンです。今週も皆さんお疲れ様でした。株の結果はいかがでしたでしょうか。今週は日銀会合があり、日経平均が大きく上昇しましたね。なので相棒の結果にも期待します。それでは相棒の今週の結果はこちら。ということで、今週の損益は 12,430 円、今月及び今年の損益は 61,297 円。相棒は今週もなんとかプラスで終わったようです。しかし日経平均が大きく上昇したのに思ったよりも利益が小さいですね。理由は簡単、含み損が大きく売るに売れなくて買い付け可能額が少ないのが原因です。株を買いたくてもなかなか買えないみたいですね。ダサいです。まあとは言ってもプラスで終われたので今週もセーフです。さて次は楽天証券、松井証券、野村証券の口座全体の状況を確認しましょう。これには少し期待しています。ちなみに先週は含み損138,548円で終わっていました。今週の結果はこちら。129,278円、247,270円の改善です。なんとか含み損100万円を切りました。100万円を切ると少し安心しますね。来週の結果にも期待です。相棒が儲けてくれることを願います。それでは皆さん良い週末を。